登場です。OK？ これですか？一回出してやった方がいいんじゃないですか。いいですよ。いいですか？すごい開門岳がいい感じ。綺麗。はあ。よし。懐かしいな。もう今回の旅は懐かしいしか行ってないね、基本的に。さっきここをね、おそらく枕崎からの列車だと思うけど通ってたんだよね。いやー、開門岳の夕日綺麗だったね。226。すっかり夜になったね。ああ、開門岳がうっすらと形が見える。長崎花。懐かしかですな。もう少したらね、最南端の西大山駅っていうのがあるんだけど、もうこんだけ暗いと何も見えないんで、そのまま行きますよ。明日多分時間あるからその時行こうかな。ここ左です。これまさにこの間登山したあたりじゃん。よし、じゃあ宴を始めます。時間はね、もう8時半です。じゃあまずは黒ラベルからいこう。はーい。いただきます。うまい。はい、今日もステーキ買っちゃいました。あとはもう遅いのでカレーです。ステーキのお肉焼きます。
カレーもできました。よいしょ。じゃーん。なんかはい。じゃあ今日の夕食はカレーとステーキです。ちょっと食べてみましょう。うん、うまっ。カレーはなんかカレールーだらけだよ。うん、グー。じゃーん、2本目は一番搾り。カレーとステーキは美味しかったです。非常に。柿の種。時間はね、9時半です。だいぶ静かになりましたよ。美